獣道、割となんかまあ前評判は分かんないですけど、プレイヤーの温度差でいうとニカさんがめっちゃやる気あるけどクソさんがよく分かんないみたいな雰囲気があるような。そう、いやでもなんすかね、結構みんな興味はあるんじゃないですかね多分。まあでもやっぱりこれがあの煽り合いの発端になってなったような気がしなくもないんで、さあ中足当たってるのに投げに行く、まあそこはガードしちゃいますからね。逆に大足で死なないと思ったら行ってもいい。さあアントビーできてない、パナス、パナしたよやっぱり。さあ中足で暴れるのが強すぎて、中足をやっぱり潰す技がねないんですよね。オアで落としてめくり強キック食らっているけど、食らい投げられ、食らい投げ狙ってたのかな多分。さあ垂直強キック転生でアントビー高い、高めにした。さあ気候圏でさあ飛んでいく、ジャンプ中盤はこうが引っかからないですね。さあ飛んでいく、投げる、負けてない、いやーヒットしちゃった。これなんで2回で読者が早くもやってるの。いやもうニカさんがやっぱさっきムンムンなんで、これで まだもっと先に10スタティカなんかやるんじゃなかったの。6月です。はい、6月の V3 の後を予定。これまでするなよいやだからやんない方がいいんだって言ったら、ニカさんがやりたいって言うから、じゃあ草さんはって、じゃあやるわって、あのやる気なさそうでしたけど、あれなんですかね、自信があるからどっちでもいいよみたいなことなんですかね。さあどっちがたくさん練習しているのか。いや多分ニカさんもやってますよ。2回転とかやってる。はい、まあ、キャラ的にはチュンリーの方が有利なんでね。かなりチュンリーですよね。これもやっぱり他のキャラと一緒で、どんだけ自分が食らうダメージを減らすかの。今の戦術工程でクレッシュ当たってるじゃないの。いや今のは初段が当たってたからダメです。初段が当たってなかったら抜けれる時がある。飛行艇の飛行艇その前の。いやガードしてたからダメですよ。起き上がりに重ねてたから飛行艇。ああいやいやいや、もう硬直切れてたから。そう、テンションが結構遠くても当たるんですよ、あれ。全然先端とか全然意味ない。さあ、すかし投げ。さあ、草さん、余裕の手拍子。まあ、今手拍子するところじゃないですけどね。さあ、あくまで周りは見てるだけです。さあ2回転があまり対策を見せてないですけど、隠しているのか。まあ10先ぐらいだったら結構ネタがある程度は、まあこれプレイ2で終わりだが、その人体やった方がいいと思いますけどね。あれ当たってる。何やったんだ今。ジャンプしようとしてくれた、ね、クレイジー打ったんじゃないかな多分。バックジャンプしようとしたと思いますよ。いやバックジャンプはダメですよ。おい高め。さあ2回転あまりいいとこがない。でかいパンパが使ってしまう。ただクレイジーを当てれば当てる。これは分からんぞ。あこれはもうガードできない。ガードできないのにガードをした。さあ草純理3連勝。3連勝え5。おいそれも分かってねえのかこいつ。こいつさあなめ腐っているチュンリスカイ。
炸裂バリアと中足バリアという2つのバリアがありますからね、この組み合わせ。そう、どっちも有効なんで、バイソンもやりづらいんですよね。そう、まあ、その前ね、飛行点バリアっていうのもありますからね。飛行点を抜けると中足と炸裂が待ってるっていう、ね、そうそうそう。お、減らない。これはオア。ブランドを重ねていく。まあ、あの技は強い技です。バイソンはゲージを貯めたいところですね。先にチュンリにどうしても貯められてしまうパターンが多い。おっと。玉島投げを狙っていたのか。あれはまあなんだかんだ有効だと思いますよ。そうですね。おっと、今のは後光りでバイソンが光ればいいんじゃないの。いや、今ためがない。もうためがないことはないでしょ。いや、マイジャンプの後だから。おっと、これは、あ、違う、オアの後だから溜まってないですよ。いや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 、そんなに時間が早くはなかったと思う。さあ、うわー、ちょっと隙間があった。さあ、これはおっと、バイソンが我慢した。しかし、あと時間がないぞ、これ。おっと、相打ち。これはバイソン OK でしょう。今のグレストレート先っちょ100列完成しますかね。割とああいう相打ち狙い多めでもいいと思うんですよね。基本バイソンがダメージ勝つんで。外足痛い。おっと、離していく。今のは打てる。これはバイソン一気に1体がバックジャンプ。さあ、今のいい差し返し。さあ、離していく。さあ、もう一回食べる必要が。いや、半端な距離で強引に行こうとして入るうちになりましたね。さあ、あのバイソンの内足のフェリー。さあ、天照尺から投げる。クラゲは打たれてしまうと、もうチュンリーのもの歩き。よし、さあ、デイジが貯めたいバイソンだが、その前に殺したいチュンリー。さあ、ヘッドを出し続けてめくり。さあ、バックジャンプ割と安定ですね。あれ、さあ、死んだか。いやー、さあ、下が4連勝。いやー、今のはお電話ですね。ああ、そうですね。このゲーム振り向きが怪しいですからね。 今のはお電話です。草さんがうまいわけではありません。ありませんよ。しかし、リーチ、リーチ。やっぱり落ちる。安心、安心のテンション。さあ、2回転が、このままなすしめなくやられてしまうのか。さあ、クレイジーを当てれば勝てる。途中で終わり。ああ、今のはそうですね。今のは死にかけますね。戦列出しても当てるっすよね。勝つっけ。何、戦列負ける。負けるよね。後びかりになると、先びかりだと負けます。コートグランドの相打ちの後にバイソンがどうするかっていう。いや、なんもないですよ。なるべ抜けてない、抜けてないは痛いな。さあ、パターンパンチとクレイジーを食べたまま NOR のごとく死んでいきましたね。さあ、このままこのまま終わってしまうのか。終わってしまうのか。1回ぐらいは勝つのか。掴んで、どっちどっちから。えっと、さあ、これはバイソンある。掴んで離していく。なるべく離れたら死ぬよ。何だけても死ぬ。あー、しかし離して当たった。中中なのかな、今の。最後5連勝するのはちょっとかわいそうかなっていう。
サービス。サービス。分かった。ここまでは捨てだと。こっからいけると。さあ、2回転分かったと。何が分かったのか多分分かんないですけど。あ、ゆうち、これはバイソン。いい感じ。まあこうなったらゲージ溜めて待って、まあチュンリーは当然溜まるんで、さあさあ、あれを掴んでる。あー、まあそうね、スタートでヒットワークにしてそこに繋げるべきだと思うんですけど。え、バイソンが、いや基本ジャクジャクでいいと思いますよ。ジャクジャクで別に投げとヘッドで、チューパーオーバーはダメなんで、どっちかにサードサイドは投げるべきだと思うんだけど、あれがなんかヘッドが出ないですよね。さあ、分かった。2回転が死んでいく。多分ちょっとアッパー出すのが遅いんですよね。あれ投げをサさんが仕込んでるから吸われてる。まあ、バイソンすでに半分くらいなくなってる。バリアに当たって半分ぐらい減っている。さあ、ゲージが溜まってフライナルできない。あー、立ってたよ、なぜか。さあ、飛び越し殲滅はバイソン、ナイスガード。海助がなぜか勝つ。お電話。さあ、クレイジーを当てたい。2回転投げられる。わかった。